ここだ。なんかいませんか。あ、なにこれ、ゾンビ。あ、どうもこんにちは、黒ネタです。ゼルダの伝説スカイウォードソード HD 続きをプレイしていきたいと思います。さあ、前回こちらのイニシエの大石窟にやってきて、なんか不気味なところに来たね。地下水道なのかな。まあさらに奥に進んで攻略をしていきたいと思います。マップを確認。あ、ここにいるのか。で、鍵付きの扉か。はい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 。まあそこ行きましょうか。ここ何やったっけかな。というか、イニシエの大石窟の記憶がほとんどないんだよね。また、なんか聞こえる。また。あ、いてててててちょ、待って。よいしょ。おい。なんだ誰だ、おぶね。あの野郎。あ、あれは鍵か。あ、なるほど。多分これだな。あ、いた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 。あ、こっち側かじゃダメか。だったら、こっち行って。よし。お前は、お前は、おい、うら、おしい。てってるてててー、小さな鍵。奪ってやったぜ。あ、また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 。撃つんじゃないよ。あぶんな。あの野郎。何発も撃ち上がってこの野郎。待ってろ、今そっちに行くぞ。よいしょ。許さねえからな。おっと？お？あ、宝箱。めっちゃ怪しいな。絶対罠あるでしょう。あ、というか、おっと。お前はこねろ。よし、バカめ。溺れろ。よしよしよし。あ、また。お金ゲットして、登れないんですよね。ちょ、待て。あった、ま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 た。よし。普通に水から上がってくれ。このさ、なんか、端っこを掴んでくれないんだよな。あ、で？そっちかな？特にアイテム取り逃しはなし。オッケー。入ります。あ。で、上に戻ってきたのか。あれ、じゃあさっきのところは何の関係もないのかい？どっから上がればいい？あ、この辺かな？一旦潜って。よいしょ！ OK！ あ、いった！あ、また嫌がんのか、おい。もう雲は見飽きたんだよ。困ったらすぐ出てくんだからさ。あ、で、無知に変えて、間違えた。ほい。よいしょ。オッケー、足場として作って、ここかな。で、上に上がり、おう。あ、で、こっちか。おお、びっくりした。ほい。ほい。おい、あ、あ、ほい、オッケー。んで、ここはさすがに行けないよね。となると、まだどっかに道がある。ああ、あ、というか、まあ前回見てた反対側だ。ここに来たんだ。ほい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 。おーっと、これはどうすりゃいいんだ？一旦あそこかな？じゃあ潜って、下に潜って、あ、ちゃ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 、下に潜って、ほっ！よし、OK！ で、これか。よいしょ！オープン！てててて、んで、ここは行き来できるようになったわけだ。
でだ。あ、あれか。あ、ちゃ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 。いや、届かないな。となるとまだどっかに道があるのかい。あ、あー、なるほど。わかったかもしれない。わかったかもしれない。もう一回上に上がって、こっち行って、登り、よいしょ。ここからさ、ちょうど降りれるようになってない。あー、なってるね。こうやれば、OK! てててて、ん、下に道があるよね。はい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 。ここだ。あ、ちょ、潜って。よし。あ、お金も取りたいよ。リンクさん。ちっ、難しいな。よし。あ、ああ、ああら、やだやだ。よいしょ。やめて。やめて、やめて、やめて。争うつもりはないから。やめなさい、やめなさい。絶対痛いからね、そういうのね。よいしょ。あ、あれ、ここじゃない。あ、こっちか。よいしょ、オッケー。で、ここはどこだい。あ、こっち側か。ああ、フックビトル。よし、撃破で、あ、これか。今度は無知に切り替えて。よいしょ、ほい。どうだ。お、あ、てててて、ん、なるほどね。今度はあれを足場にするんだ。はあ、よくできてるな。いや、マジゼルダシリーズってすごいよね、こういう謎解きが。ほっ、はい。で、落ちないように。はい、オッケー。で、ようやくこっち側か。はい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 、開けられそうですね。あ、あー、なるほど。これか。あ、よし。てててて、ん、オッケー。で、こっち側に来ましたよと。あ、またかよ。あ、なんだ？お前か！おい！おい！弱点を出せ！おれ！おれ！こっち来い！あ、なんだ？なんだと？うまく引っ張れなかったか？おい！はよう！おれ！おれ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 ！おらしょい！かわいそうだな。さすがにかわいそうだよ。飛んでるところを引っ張って地面に叩きつけて切り刻むっていうのは。俺、逃げんじゃねえ。で、今手前にも一匹いなかった？あー、いたない。おい。ほら。逃がすか。よし。こんなもんかな？下にも道があるんだよなー。あー、お宝か。はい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 。ちょっと取っときたいですね。一旦このまま降りて、で、こっちか。はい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 。あー、いいですよいいですよ。オッケー、オープン。おー、アカルピー、ててててー、いいですね。あ、お金もそろそろマックスになるね。いいぞ。こりゃスカイロフトに戻った後の買い物が楽しみだね。いろいろ買ってやるからな、テリー。待ってろよ。あ、待った。スタミナがやばいかもしれない。あれ、動いてくんない。オッケー、ギリギリで、これか。無知に変えて、ほい、よいしょ。これで、あ、
ててん。前回ちょっと乗ったやつだ。あ、でもこっから来ることもできるようになったと。あ、で、これか。ほい。よいしょ。下で見たところか。あれでも潰しちゃうの？扉の中に入ってアイテムを取れということかね。え、ということは次どこに行きゃいい？あと行けるところってどこだ？向こう側にもスイッチがあるけど、さすがにここは渡れんし。あー、もしかして。あ、ひっくり返しちゃった。なんか、部屋みたいなやつがさ、一段下がったんだよね。あれってさ、この中央のやつじゃない？違うのかな？もしそうなら、よいしょ。こっちから、はい。中に入って、はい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 。で、前回なんだっけ、スタルマスターか、やつと戦ったところに、降りれば、はい。で、ここ開ければ、来た！ここだ！なんかいませんか？あ？なにこれ？ゾンビ？あ！やめろ、近づくな。よいしょ。はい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 。うら、よし。はい、よいしょ。なんだこいつら。はい、うら、体力あるな。お、じゃの結晶、魔物の悪しき心が結晶化したもの。この状態ものすごく珍しい。ほほ？ただそんなものを持っているボコブリンってやばくねえか？とどめ刺さないと倒れねえとかよ。あと数がおかしくないですか？あ、沈んだ。おい。あ、沈んだ。ごめんね。不気味すぎるんだが。ちなみに、今どこにいる？あ、ここか。ああ、じゃあこのままこっちを回って、ここか。あ、ドクロー。ああ、で、そこも行けるんだな。うわ。あ、わわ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 。やめろ、燃えんじゃねえ。おい、ほれ、どこ行くんだよ。かかってこい。よし、よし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 。いいね。体力マックス。蝶々がいるということは、奏でます。来た。あー、でも今体力マックスだし、温存しとこうか。で、目の奥に潜む奇跡を叩けば、口は閉じ流れは止まるだろう。あー、目の奥に潜む奇跡。あ、じゃあまだいけないんだ。目の奥？あー、はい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 。あれが顔になってるのか。あ、そういうことだわ。じゃあここ行くの？よいしょ。よいしょ。ほい。あ、ほい。よいしょ。よいしょ。よいしょ。で、向こうかい？いや、マジ何なんだ、ここは。そこ行くの？あれ、行ったところで渡れるか？あ、まずは壊すのかな。届かねー。どっかに爆弾生えてたりしない？それがあれば
フックビートルで壊せるんだけどな。あれ、ないですか？今までだったらどっかにあったりするもんだけどな。ちなみに、あぶねえ。よいしょ。あの中にフックビートルを投げ込んだらどうなる？その奇跡とやらはもうあるのかい？あ、あるわ。あっ違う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 、そうじゃない、そうじゃないよ単純に下手だったあ、なんか前回といい今回といいフックビートルの扱いが下手になってるな。ほい。あ、てててて、んなるほど、これであの爆弾を使うんだ。はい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 、よいしょ。よし。じゃあ爆弾を使って岩を壊すという考えは間違いではなさそうだね。今度こそ失敗せずに。よし、取ったよ。で、これだ。もっと近づいて、方向変えて、空爆用意。よいしょ。OK!てててて、ん、来ましたね。あ、ちなみに、ちょっと爆弾を回収させてね。今後使うかもしんないから。よし、オッケー、15個マックス。でだ。再び、危ね。ここに行き、あ危ね、危ね、なんかモヤモヤしてるんですけど、これなんだ、これなんだ、これ何ですか。こうか。扱っちゃった。あぶね、びっくりした。でも落ちても即死じゃないんだな。オッケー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 。ほい。あ、よいしょ。揺らして、次ぐらいでいけますかね。ほっ。よし。で、ここ行って、このまま飛ぶのか。あ、ちゃ、あ、上に行っていいのか。はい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 。で、スタミナを一旦回復。めっちゃ回ってんな。あ、ちゃ、危ねえ。で、あ、ここじゃねえ。こっち側か。はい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 。んで、あ、そこですか。よいしょ、おい、登ります。あー、で、これか。おい、よいしょ。あれ、おい、おい、あ、あ、あ、違うな。振って、こうか。よし、止まった。あ、じゃあね、逆回転。てててて、ん、あー、そこに行けというのかい。なるほど。よいしょ。オッケー。あっ、またお前か。おい、おら、くたばりな。よし、またか。おい、まあそこまで強くないね。吹っ飛ばしてとどめを刺しゃいいだけだから。オッケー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 。あと、なんか攻撃も遅いんだよな。まあ油断しなければそこまで強い敵ではなさそうだね。で、ここか。よいしょ。あ、あー、もしかして今度はこっちから登って、はい、今度は、あれを、右へ。これで回転が逆になるから、向こうに行けるってことかな？よいしょ。はい。さあ、回してくれ。どうだ？あ、行けそうですね。オッケー。
いやーよくできてるね。ああ。よし。バカめ。よし。あ？あ、これか。よし。895。あ、で、ここか。降りたくねー。いや、絶対なんかあんじゃない。あ、アイテムゲット。ちなみに、ここは？ほう。よいしょ。はい。おう。てててん。あ、こっちからも来れるようになったってやつか。え、じゃあこれ？なんか、蜘蛛の糸みたいだよね。あの物語のさ。なんだっけ、罪人がさ、蜘蛛を助けたんだよね。で、地獄に落ちちゃったんだけども、それを見かねたお釈迦さん、ん？お釈迦様か。が、そいつを助けるために蜘蛛の糸を垂らした。あのシーンにめっちゃ似てるんだけどな。これ大丈夫かな？これ骨じゃん。掴む。あ、でも何も起きない。あ、うわぁ！わわわわわわわ、ちょちょちょ、バカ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 、完全にあれじゃん。あ、やめろ、あ、やめろ、やめろ、やめろ、俺だけ助かりたい、やめてくれ、やめてくれ、来るな、来るな、意外と早いじゃねえかよ。あ、やめろ、やめろ、やめろだ。ちょっと原作再現じゃん。ああ、マジ。ああ、マジ、もう。あ、だからここの真ん中にあった石像、なんか、仏様みたいな顔してたのか。ああ。ああ、びっくりした。石像を元の姿に戻し、地の底に再び糸を伝い降りれば、また降りんのかよ。道を開く鍵が得られるだろう。もう行きたくないです。あ、で、これか。よいしょ。はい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 。てててて、ん。で、これか。あ、ほい。よいしょ。おい。はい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 。仏様の顔復活と。で、またあそこから降りんの？マジで言ってます？これマジで言ってるね。一旦セーブしとくか。はい、セーブ完了です。じゃあ行こうか。うわぁ。いやぁ。また来ない？あ、来ないんかい。あ、で、こっちに降りて、あ、これか。いや、ここもここでだよ。はい。てれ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 。てててて、ありがたいぞー、鍵が来ましたね。たださ、あー、やっぱりねー。おー、ちょちょ、待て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 。バカだな、バカだな、バカだな、危な。あ、あいつらどうなる。あ、マジか。ちょっとは相手をしてあげたらよかったかな。まあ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 。これで、入って、はいはいはい。これで戻ります。よいしょ。ああ、じゃあこのままボス部屋に行ってボス戦か。やっちゃおうか。と言ってもここのボスは全く覚えてないな。どんなやつだっけな。まあいいや、調べる。毎回ここが大変なんだよな。
とこの向きじゃないね。あー、横か。横ということはこうだ。はい、セット。てててて、んハスの花になってるの、なんか洒落てるよな。さあ、ではボスの待つ部屋へと行きましょうか。あ、ここに出るんだね。で、ほい、はい、一つ起動で全部やんのかな。はい、二つ起動、三つ目起動で、四つ目起動。あ、でさらに上かな。すげえ仕掛けだな、おい。なんだろうな、笑っちゃいけないんだろうけども、仏の首が伸びるって怖えんだけど。ん？あ、で、ここか。行きますか。さあ、どんなボスよ。まあ、一度倒してるはずなんだけどさ。ん？あれ、ギラヒム？しつこいね、君も。それはこっちのセリフだ。私には、魔王様復活の手がかりを探す時間が必要なんだ。君みたいな奴にちょろちょろされると目障りなんだよ。お？あ？お？あー、なんか千手観音みたいな。うお、魔食神器ダ・イル・オーマ覚えてねー。覚えてねー。どうすんだこれ。あ、あ、ちょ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 、なんだ、どうすりゃいい。避けるしかない。なんかありそうだな。無知か。あ、あれか。あ、届かないな。あ、これか。ほい、あ、取れたぞ。なるほど、あの腕を全部取ればいいんだな。おい、緊急回避を覚えた俺に隙はないぞ。ほら、大振りをしてこい。あれ、全然来ねえ。あれ、全然来ないな。どうした？あ、いて。あ、これか。あ、よいしょ、2本目。ちょっと近づくとやってくんのかな。おっと、おれおれ、どうだ。まだいけねえか。おい、おい、あ、どうした。まだいけないよね。それじゃないでしょ、その攻撃じゃないでしょ。あれ、違うのか。あ、違うな、攻撃でもないよね。あ、痛いよー。いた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 、なんだ、なんか違うな。え、あの大振りの攻撃をしてきてくんない。あ、いて。あ、あ、腕戻っちゃったな。あれ、あの間に何かをしろってことかい。あ、マジかよ、また1から。おい、よいしょ。
ほい。これ。あ、やっぱりあのコアを狙うのが正解なのかな。ほい。ほい。あ、いた。あ、でも。あ。やっぱあれか。ほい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 。一旦下がって。ほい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 。あ。なんだ、普通に攻撃通ったのか。あ、でもこれを繰り返すんだ。で、また腕を取って、あの弱点をさらけ出させて、で、またあれを狙ってんの繰り返しだね。ほいよ。おいてーいとーちょっと待った、ちょっと待った。おいてお前飲みます。オッケー。ちょっと強くないですか。おいおいよしで、おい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 、どうだ。おっと、なんかポーズが違くね。おお、いい。お前歩けんのかよ。うわアシュラじゃん。てててて、どうする、やることは変わらずか。おいたー、あ、待った、ほら。あ、なんだ、ほいほい、あ、持つ、いい。マジで、あ、置いちゃった。あ、ちょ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 、落ち着いて落ち着いて。あ、置いちゃうな。そうか、 A ボタンで置いちゃうのか。あ、痛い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 。あ、これは取れねえから、持って、ほら、こういうことか。ほら、これやろ、うら、うら、これやろ、散々やりやがって、うら。あ、どうだった。あ、まだやんの、しつこいね君も。あー、なんだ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 、その攻撃は、やめろ。ハートが出ましたね。ちょっともらいますよ。ほら、大振りをしてこい。何ですかそれは。あー、やめろ、なんか出したぞこいつ。ちょ、待って、あんなやつの相手をしている場合じゃないのでは。あぶね。おいおい、よいしょ。おい、で、剣拾えない。また、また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 。おいて、拾った。あー、待て、うわー、この野郎、邪魔すんじゃねえよ。うれ、うら、うら、おら、だれだ、おら、どら、くたばれ。まだ、ちょっとちょっとちょっと強すぎでは。あいてあー、待て、バカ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 。おい、いた、よし、オッケー。で、持って、ほら、解き上がれ。あいて、あ、ちゃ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 、持って、うら、どりゃ、うら、いい加減倒れろ。どうだ、怖っ。おーし、だー、あー、疲れた。あの攻撃を3回やれば勝ったってことか。あー、強いよー。あ、ゲット、ハートの器上限が1つ増えた。
いやー、薬一個飲んじゃったなー。前回のボスとか結構いい感じにいけたのにな。悔しい。でもまあこれで聖なる炎をゲットですかね。ここか、スカイウォードソード。おお、これが聖なる炎。どうしたどうした、マスター剣を。お、あったなこんなシーン。フロルの炎を受け、剣が成長した。刃が伸び、今までの倍の切れ味を誇る鋭さ。なあ、かっこいい。トライフォース。聖なる炎を刃に受け、マスターの持つ剣は成長を遂げました。これによりマスターは新たな歌を手に入れる力を得られました。空の歌島へ戻ることを推奨します。はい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 。じゃあ今度は二つ目の聖なる炎を探す冒険なのか。剣を鍛えられたようじゃの。ちょっとフィローネ、敵多すぎるんですけど、どうなってるんですか。こんな小僧であっても女神様より選ばれし者ということか。しかしその剣に見合った力をまだお前は持っておらん。まだまだ精進が必要とよ、心しておくがいい。さらばじゃ。精進すんのはお前だ。こんなダンジョン一つ守れねえのかよ。まあいいや。よし。ではでは、あ、潜っちゃった。よいしょ。一旦スカイロフト、引っかかってる。スカイロフトに戻って、終わりましょうかね。で、まあ次回はまた歌島に行きましょうか。空に帰る。踊れ。あ、てかそうだ、そろそろサブイベントとかやんなきゃいけないよな。なんだかんだで、ロフトバード。女神キューブもいくつか見つけたんですよね。まあ次回それやっちゃってもいいかな。で、後半に歌島に行って、次の目的地が分かったところで、一旦やめるとか、でもいいかな。よいしょ。あ、あとそうだ。水流の鱗を手に入れたから、前に取れなかったアイテムも取れるんだよね。やっぱそっち進めた方がいいかな。はい。まあ、とりあえず今回は、ここで終わりにしたいと思います。あ、そうだ。買い物もしないとね。やることがいっぱいだ。まあそれはすべて次回のお楽しみにしておきましょう。では今回ここまで。よかったら次回も見に来てください。ご視聴ありがとうございました。